今回はありがとうね。自己防止に努めてありがとう。JR 四国から感謝状が手渡されたのは、香美市の山田小学校の5年生、横山歩夢さんと大塚小花さん、3年生の門田好美さんです。3人は下校中だった先月14日の午後4時過ぎ、1人の高齢者が事故に遭うのを防ぎました。学校を出てすぐ近くの場所にあるこちらの踏切、児童3人が下校時に通りかかったところ、線路の真ん中で立ち往生している高齢者を見つけました。遮断機が下りた踏切の中に閉じ込められていたのはシルバーカーに乗った高齢者。3人はすぐに警報機についている非常停止ボタンを押しました。列車はすぐ近くの土佐山田駅から現場に向かって走り出すところでしたが、ボタンが押されたことで事故を防ぐことができました。高齢者に怪我はなく、近くにいた別の大人の手を借りて踏切を渡り終えました。非常ボタンはどうしてそこにあるって知っちゃったな。私もいつもあそこを通ってるから見えてたから、人助けれてよかったなと思った。勇気というか、ボタンを押してこれは止めないといけないという行動に、移っていただいたというのはすごいありがたいことだと思っております。踏切での、重大事故を今後も防いでいただいたらと。県内では昨年度、南国市で踏切の中に軽自動車が取り残され、特急列車と接触する事故が起きています。JR は万が一踏切内に閉じ込められた場合は、警報機についている非常停止ボタンをすぐに押してほしいと呼びかけています。